goodair.com インターネットラディオ goodair.com プレゼンツ九州トークバラエティ DJ 健太郎中村フリーレディオタイムスラップスティック。おはようございます。10月14日、本日は祝日の月曜日ということになりますけれども、大変な台風が襲いました関東、それから東北、様々なところで被害が出ているようであります。僕が住んでいる熊本県は本当にね、九州は綺麗にそれてくれたという感じだったんですけれども、テレビで、すごい大型の台風が来ているというニュースが流れている中で、僕たちのところでも強い風が吹いていたりとかね、やっぱりあったので、相当大きい台風だったんだなということを本当に実感する台風でありました。そんな中で被害に遭われた、僕の友達なんかもそうですけれども、被害に遭って大変苦しい思いをしている人がたくさんいると、いうことに対して本当に心からお見舞いを申し上げたいと思いますし、命を落とした人もいるっていう現実をしっかりと、捉えて、僕たち同じ日本人としてできることをできる限りの、形でやっていきたいなとは思っています。ただ、これから先台風がこれで終わりとも限りませんし、また雨がね、さらに降ればおそらく土の中にたくさんの水が、溜まっている状態だと思いますので、簡単に土の中に入ってくれないというような現状もあるかと思います。僕はこんな時だからこそみんながやっぱりこう一つになって頑張っていくっていう、この月並みな言葉にはなっちゃいますけれども、みんながやっぱりこう日本っていう一つの国の中で助け合い支え合って、もちろん日本人だけじゃないですよ、いろんな人たちが協力し合ってやっていく必要っていうのが今あるだろうなというふうに思っています。だから僕らができること、お金を出さなくてもいいんです。例えばツイッターで、みんな頑張れっていう一言を載せるでもいいし、一生懸命に、ね、なって、今思っているっていう思いを伝えるってことも大事なんじゃないかなと思うので、僕自身は、その関東の人にしろ東北の人にしろ、今回の台風大雨による被害を遭われた方々皆さんにどうか頑張っていただきたいし、次に踏み出す一歩が踏み出せる日までは、みんなで協力して応援していきたいというふうに思っているところです。そんなわけで今日から2日間お休みしてのスラップスティックだったんですけれども、本日の放送はですね、もう本当に軽めに簡単にご紹介をしていきたいと思うんですが、今現在ですね、様々なところで寄付の募金の、募集が行われている状態です。ヤフーさんなんかでね出ているものもありますし、ふるさとチョイス、で出ている寄付の受付なんかもあるようでございます。T ポイントを使っての寄付もできたりとか、いろいろなことがあるようなので、僕も持てる限りのね、そんなにお金持ちではないです。正直相当金はないんですが、でもできることをやっていくし、このスラップスティックを通して YouTube のチャンネルとしてですね、何かできることがあれば、本当に底辺の底辺 YouTuber ですけれども、何かできることをやっていきたいと、いうことだけ皆様にお伝えできればなということでの今日のスラップスティックでございました。ちなみにですね、今現在、佐賀でも、募金といいますか、今佐賀の大雨で、被害を受けたところなんかでは軽自動車の募集もやってるそうです。ぜひよかったら軽自動車の提供いただきたいというようなニュースも入っておりますので、今回の台風のみならず様々な、広島、岡山の大雨の被害もありました。九州でも、まだ福岡のね大雨での集中豪雨での被害の傷跡も残っています。今日本っていろんなところで傷ついているからこそ、みんなで支え合ってやっていかなきゃいけない時なんじゃないかなと思っているわけでありまして、でそんな中で僕ちょっと残念だなと思うのは、そのツイッターにしろ何にしろ表現の自由もあるわけですから、何を言ってもやってもいいんだろうと思いますけれども、右の方も左の方も、いわゆる政府を応援する人もしてない人も、すごくねツイッターで上げ足取りのコメントが多いような気がします。やれ、どこどこで酒を飲んでいたからこいつはダメな政治家だとか、ゴルフをしてたなんていう話もあったりとかしましたよね。でその一つ一つで僕は責任追及っていうのはちょっと違うんじゃないかなと個人的に思ってるわけですよ。そこじゃなくてやっぱりみんなが
今できることを全力でやるかどうか。でもそれは頑張りすぎちゃうと倒れちゃうわけだから、本当に自分のできる範囲、自分の持てる体力で。で、それは他の人から見たら、もしかしたらいい加減なものかもしれない。お前そのぐらいかよ、俺はこのぐらいやってるのにみたいな人たちってどうしても出てきてしまうんですよね。それに、今回のその災害への対応がどうのこうのっていうので、政府の批判に当てたい人たちもいたり、あるいは民主党政権がね、やらかしたことが全部悪かったんだっていうようなことを言う人もいたりとかしますが、僕はそれはどちらとも違うのかなっていうふうに思っています。政治家が全てをかけて国民の命、生命、財産を守るために一生懸命やらなきゃいけないってことはもちろんありますけれども、その人にとってその人がその時考えた全力っていうのが誰にもにとってちゃんとやったなって認めてもらえるとは限らないと思うんですよね。だからそうなってくると、いろんなところで文句を言い合って、あいつが悪いあいつが悪いなんていうのは本当は違うんじゃないかな。今困ってる人がいる、助けれる人誰かいませんかって言って手を挙げて助けに行く人がいる、そういう社会でいいんじゃないかな。どちらかというと僕は、そういう風な人間関係が日本という国を作ってきたんだと思ってますし、これからも作っていくんじゃないかなという風に思っています。だからやっちゃいけないとか書き込むなとかそういう話ではなくて、みんなでもっとできることをやりましょう。そんな、日本でありたいなと思って、今日のスラップスティックはご挨拶だけです。また明日もよろしくお願いします。中村健太郎がお届けしましたスラップスティック、明日も元気にお届けしていきます。Good Air Docom。薩摩のラファエルです。鹿児島で、パブリック YouTuber でやっております。本家ラファンのことが好きで、こうやってね、やってますんで、よかったら YouTube で薩摩のラファエル検索してください。お願いします。お願いします。将来何だと。公務員。公務員や。はい。YouTuber じゃねえってや。じゃあ、YouTuber やった。YouTuber になっとだねと。YouTuber になろう。だろ。ラファエルさんが好きやったの？好きや。ラファエルさん、もしよければ購入ください。待ってます。はい。皆さんもこの動画を拡散していただければありがたいです。助かります。今後ともよろしくお願いします。よろしくお願いします。というわけで、明日までさっきだ。流し込みの固めたねこれ。Good Air Docom。インターネットラジオ Good Air Docom Presents 九州トークバラエティ DJ 健太郎中村。フリーレディオタイムスラップスティック。